演舞開演。どうも、私のつれづれなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はこちら、ミニーマートのタピオカクリームカステラを食べたいと思います。タピオカまだ続いてるんですね。このように上に乗せてクリームに包まれて、この下にカステラが入っているところなのかな。白すぎてカステラがよく見えない。これは食べてみるしかないですね。ではチャンネル登録をどうかよろしくお願いします。ではこういう感じになってます。いただきます。クリームはこのままと美味しいです。たっぷりのクリームがちょっとパサすぎがちなカステラ生地に程よく染み込んで、その旨味をじゅわっと出していてとっても美味しかったんですが、タピオカはちょっと申し訳程度にいるくらいしかなかったのがちょっと残念でしたね。あれだけの量を乗せているだけではなんだか一番前に来てるのに完全に脇役になってしまっているような、そういう感がありましたね。まあ、カステラとクリームは美味しかったのでこちらも点数とさせていただきます。クリームのみずみずしさ、生ミルク感が良かったですね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞閉演。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。